食べると美味しい厚揚げだよね。ニンニクがめっちゃ合う。うまっ。ニンニクね、まだまだ減らない。ナマスの次にうまいね。レンコン市場。ナマス超えられないんだ。ナマスが1位。うまい。スポポポポポポって感じになるじゃん。今回のね、しじみ食べてるなって感じがするからいい。
さシンプルだから美味しいよね。めっちゃうまいねこれ。青さが美味しいわ。うん。さつまいも甘い。すごいね、綺麗だったよ。うん、全然カビたりしてなかった。めっちゃうまくできたねこれはいい焼き芋ができますよ。これ。甘い。甘いよね。うん、これうまっ。これうまいでしょこれめっちゃうまいよ。ちょっとおからを更新していこうと思って。おからで一番うまいかもね。そうでしょ。パスター感がない。ないんだよ。うん。これうまいね。甘みがすごいわ。天才だよこれ。天才かもしれない。白菜。でもこれまで一回も育たなかった。
ました。汁がうますぎるのか、うちの白菜がうますぎるのかわからない。うちの白菜がますそんな気すんね。これ軟骨がうまいね。うまい。最高。早めに植えた3個はいけとるじゃん。でもなんか春に食べれるって言われて植えたやつがなんかいけてなさそうな雰囲気あるよね。油の方に炒めるのが一番好きよ。特に菜花が好きよ。うん。パスタがいい。床に。なんかしぶしぶいって床に転がってる。姉さんここ暑いっすよって顔してる。
おから料理こんな美味しく作れる人いないと思うよ。あ、本当？おからマスター。おから嫌いでしたもんね。いや、おから好き。あ、本当。あとこのレンコン焼いたやつ大好きだな。私がよくやるやつ。これめっちゃうまいよね。
なんかね、この状態のレンコンだけをずっと食べてたよ本当は。わかる。めっちゃうまいよ。急に毛布引いたら入る。確かに最近減ってなかったね。ちょっと寒かった。うん。大事だな、毛布ってな。しみしクルミとニンジン合わさるとこうなるのね。み。ちょっとシナモンっぽい感じするよね。あ、癒やし。ここにフルーツ人参って書いてあったんだよ。すごい甘いよね。